森林散策と焚き火ランチ、馬との触れ合いが楽しめるアファンの森ツアーを開催しました。まずは森散策。アファンの森は地域本来の生き物が暮らせる生態系を取り戻すために森の整備を行っています。森のあちこちには動物のフィールドサインが、見たことのない葉っぱや身近な山菜もたくさん。天然のブランコもあったよ。歩いた後は焚き火を囲ったランチやおやつタイム。午後は馬との触れ合い。こんなに近くで触れ合えて、めったに触れない大胸筋まで触っちゃいました。乗馬体験もできたり、おやつやり体験まで盛りだくさん。Uパワーでは年に2回ご契約者様に抽選で、アファンの森ツアーを開催中。気になる人は Uパワーアファンの森で検索してみてね。